4分でわかる備中高松城の戦い。1、1582年3月15日、羽柴秀吉をはじめとする織田中国軍は備中の国へ出陣。進行先は備中高松城です。4月上旬、備中高松城主の清水宗春は秀吉から降伏勧告されますが拒否。4月14日、織田軍は冠山城と宮地山城を攻撃します。冠山城は15日に、宮地山城は5月2日に陥落しました。5月7日、織田軍は備中高松城を包囲します。備中高松城は三方を沼に囲まれ、残り一方には堀があります。その為城に突入するのは困難です。力攻めが難しいと判断した秀吉は、水攻めすることにしました。